수많은 종족들이 양립하는 판타지 세계관. 모험가가 되기 위해 고향을 떠나는 소년이 있었는데 역시 개사기 능력을 지니고 있다던가? 하지만 그가 가지고 있는 능력은 無限ガチャです。無限ガチャ何ですかそれ。やってみますね。リリース。 이후에 꺼내는 물건들도 어째 하자 있는 물건들. 이거 능력이 좀 애매하죠. やっぱり F 級から始めましょう。はい。今日からできる仕事ってありますか？そうですね。簡単な仕事ならあそこの掲示板に。もしかして字読めないんですか？我々ヒューマンは識字率が低いですからね。それでは薪拾い、土運び、泥炭掘りとかでよければ。ちょっと賃金は安いですけど。それでお願いします。 그렇게 열심히 일을 하는 남주. 빡세게 일해서 겨우 숙소값을 번 그였지만 억지로 시비를 걸어 돈을 갈취하는 녀석들이었죠. 모든 종족 중에 가장 열등하다고 여겨졌던 인류. 극심한 종족 차별을 당하고 있었죠. 大丈夫？ 그런 그에게 손을 내밀어준 엘프. 또 심한 짓을 당하는 건 아닌지 벌벌 떨었지만 그런 그를 따뜻하게 안아줍니다. 저 엘프의 정체는 대체 뭐야? 我々は種族の集いのメンバーだ。種族の集い。 그 종족의 모임은 차별을 없애고 평등한 세계를 만드는 파티. 대부분의 종족들이 소속되어 있었고 휴먼족이 비어있어 남주를 스카우트하려는 것이었죠. 그 달콤한 제안을 거절할 일은 없었고 그들과 함께 모험을 하게 되었죠. 大丈夫か、ライト。ここは世界最大最強のダンジョン奈落。弱っちいあんたなんて一撃即死よ。 칭칭거리며 챙겨주는 엘프 누나부터 끓여주는 차가 맛있다며 칭찬하는 상냥한 드래곤 유트까지 만족스럽게 모험을 하던 그였지만 ライト、お前をパーティーから追放する。 아니 이거 추방물이었어? 이건 뭐 새롭게 늘어난 추방 레퍼토리. 상냥했던 동료들은 혐오에 가득 찬 얼굴을 하고 있었죠. 嘘ですよね。何かの冗談ですよね。ヒューマンは臭くてかなわん。息をするのも苦痛でしたよ。これでやっとゴミの重りから解放されるわい。演技だよバーカ。お前をパーティーに置いておくためのね。何のためにそんなこと。 그건 바로 남주의 무한가차 능력. 가차 대박이라도 나면 개사기 능력이기에 감시하고 있던 것이었죠. 無限ガチャは皆さんも知ってる通り役立たずの外れギフトですよ。そう、ギフトはゴミ。ステータスもただのヒューマン。お前はマスターじゃないって判断されたんだよ。マスター、上層部。つまりこの世からの追放だ。 그러자 그 명령을 바로 이행하는 녀석들. 어떻게든 살기 위해 발버둥을 치는 남주였으니 僕は生きたい。 그렇게 다른 장소로 전이된 남주. 살았다고 안심하기엔 금방 위험한 몬스터가 등장했으니 レベル1000。なんでこんなやつがいるんだ。こんなの神話に出てくるような怪物じゃないか。まさか僕が転移させられたのは奈落の最深部なのか。まだ死ねない。死にたくない。死にたくない。何これ。 저 준내 강한 메이드 눈나는 대체 뭐야? 그녀는 가차로 인해 생성된 남주의 무아메이. 레벨 9999의 개사기 레전드 전투 메이드였죠. ライト様のギフト無限ガチャから排出されたスーパーウルトラレアカードです。 이건 뭐 미친 확률로 SUR 카드를 뽑아버린 상황. 거기다 틈만 나면 주군이라며 얼굴을 붉히는데 이거 그냥 춘대부럽죠. 그래도 갑자기 슈퍼 울트라 레어를 뽑는 건 말도 안 되는 거 아니야? 사실 무한가차는 개사기 능력. 지상에서는 만화가 부족해서 꽉만 뽑히지만 나락제 신부인 이곳은 만화가 충만해 확률이 올라갔죠. しかしさすがライト様、ご自身で無限ガチャの可能性を引き出すために単身ダンジョン最下層まで降りて私を引き当ててくださるとは。 메이에게 있었던 일을 모두 털어놓은 남주. 그러자 상냥하게 안아주더니 どうか命じてください。我がメイド道にかけて主湯の間で棒八の輩どもの首をライト様の前に並べてみせます。 하지만 그런 복수는 원하지 않았던 남주. 스스로 강해져 그들에게 복수하기로 결심합니다. 그렇게 3년이 흘렀고
ご苦労様。 단 3년 만에 하렘 왕국을 만들어버린 남주. 한나라의 군주가 된 그였죠. 49のみんなはどうしてるかな。それぞれの配置で頑張っております。エリーの方の計画は進んでる？もちろんライト様の計画のための新しい魔術の開発に勤しんでおります。青雪は奈落周辺の地上を探索して地図の作成。ナズナはいつも通り城内の見回りを。あの子は近接戦闘は得意ですが、それ以外はなんというかナズナはムードメーカーだから適任だと思うよ。 그 주요 멤버 중에서 가장 문제였던 나즈나. 그냥 대가리 꼽아 바보 소녀였으니. あれメイナズナどうかしたのですか？ライト様の資質に来るなんて。見回りだぞ。ここは大丈夫ですから他は。メイはご主人様の部屋で何してたんだ？今ジャックと訓練中でいないだろ？お部屋の掃除です。ライト様がご不在と言って何もしないのは我がメイド道に反しますので、お部屋の掃除や片付けなどをしていたのです。なのでナズナは安心して他を。さすがにだな。でもご主人様のベッドでゴロゴロして枕の匂い嗅いで足をバタバタしてたみたいな掃除の仕方だな。ご心配なく、私独自のベッドメイキング法ですの。そりゃどんな方法なんだ？秘技の類なので詳しく教えられません。秘技？つまり家事専用の必殺技か。さすがご主人様に最初に召喚されただけのことはあるよな。ナスナがおバカで助かりましたね。 한편 그런 사실도 모른 채 훈련을 하고 있었던 남주. 勘弁しろよ。鉄血鉄皮の俺様だからいいけど、他の奴なら一発であの世行きだぜ。 훈련 상대 정체는 철을철피의 잭. 호용호재할 정도로 상당히 친한 둘이었죠. 奈落ですらお前の相手をできる奴は少ないんだから、地上にはほとんどいないだろう。分かってるよ。地上にはどんな奴がいるかわからない。絶対に油断はしない。あいつらに復讐するためにも。 이후 훈련을 마치고 주요 멤버들과 만난 남주. ご主人様、あたいに会いに来てくれたのか。寝る前のお願いが叶ったぜ。エレガントさのかけらもないようなおちびにライト神様が会いに来られるわけありませんわ。何よ。 한편 그 와중 등장한 헤라운드. 사냥개로 키우고 있던 녀석이었지만 PTSD가 올라왔죠. 主に不快な思いをさせる。それだけで地獄すら生ぬるい。存在不可の理由。やはりこの種はダンジョンだけではなく地上にいるもの含めて全て絶滅すべきですわ。訓練犬のくせにあたいの前でご主人様に不敬を働くと。我ら49が全力で相手してやる。3人とももうやめてあげて。僕はもう大丈夫だから。冗談でも許可すれば本当に絶滅させるだろうな。 어쨌든 남주가 포나인을 만나러 온 이후 바로 복수의 준비가 끝났기 때문이었죠. 그 첫 번째 복수는 남주를 개잡듯 했던 늑대 새끼. 파티를 탈퇴하고 한적한 마을에서 왕노릇이나 하고 있었죠. 그런 그에게 누군가 찾아왔는데 そちらの方は元種族の集いメンバーのガルー様でしょうか。私はメイ、ライト様に絶対の忠誠を誓うメイドです。は？ライト様？私は長い間主であるライト様の行方を探しています。 아주 스무스하게 연기를 하는 메이. 사실 남주는 고귀한 혈통의 자자였다. 그의 행방을 찾고 있으니 도와달라. 거의 뭐 여우주연상 받을 만한 명연기였으니. お願いします。私をライト様の行方が確認された最後の場所へ連れて行ってください。あんなヤバい場所へだと？もちろんお礼はお支払いいたします。すげえ！兄貴、金っすよ金！ライトが高貴な血筋？案内するだけで大金？ 罠か。だとしても相手はたかがヒューマンのメス一匹。どうにでもなるか。 따라서 메이의 부탁을 들어주는 가르. 물론 나락 깊은 곳까지 들어가 몹쓸 짓을 할 생각이었죠. ここでライト様が。はあ、ライト様。逃げ道は塞いだ。劣等種はちょろいもんだ。本当においたわしい。あ？こんな暗く汚れた場所で暴八どもに裏切られ。 なぶり者にされるとは。私がもっと早くおそばにいることができたなら、焼き傷を負い蹴り上げられ血にまみれることなど決してなかったのに。
なぜ知ってる？ここでの出来事を知るのは種族の集いだった俺たちと各国上層部のわずかしかいないはず。お前何者だ？どこの回し者だ？多種族のスパイか？スパイ？私が忠誠を尽くすのはライト様のみ。我がメイド道を侮辱するなら今ここで自身の腹渡の色が何色か確認させますよ。この俺がビビってるだと。 진심으로 분노를 표출하는 메이. 당장이라도 모두를 죽여버릴 기세였지만 メイダメだよガルーは僕の獲物なんだから。 그리고 드디어 기어나온 복수의 주인공 남주. 生きてやがったのかライト。久しぶり。3年前の復讐を果たしに来たよガルー。 물론 가소롭다며 개같이 무시하는 이 새끼. 열등종 따위가 뭘 할 수 있냐며 건방지게 비웃었지만 ライト様に刃を向けるなどという不敬、絶対に許しません。なんだよ今の。何も見えなかった。いきなり首が。落ち着けバカ野郎どもが。不意打ちだ。油断しなきゃ劣等種にやられるはずがねえ。3年前と同じだね。ヒューマンは劣等種って自分たちが弱いとは考えないのかい？ふざけるな。ヒューマンなんぞ力も弱けりゃ魔力も低いクソレベルのゴミカスだろうが。よく見ろ俺様のレベルが。種族ごとの特性であるレベルの格差、そこから生まれる差別がヒューマンへの蔑みの源泉だ。当たり前だ。俺たちはてめえらよりはるか上の存在だからな。 이건 뭐 정신 차리게 해줘야겠죠. 첫 번째 레슨으로다가 가볍게 떼찌해주는 남주. 개같이 쳐맞고 나서야 뭔가 잘못됐다는 걸 깨달은 가루였죠. どうしたの？もう終わり？ヒューマンのくせにヒューマンのくせにライトのくせによ。見下すんじゃねえこのガルー様を。クソが。 그러자 자신있게 펠리리를 소환하는데 무려 레벨 500인 마수 펠리르. 오, 이거 퍽이나 무섭겠죠? レベル500っていくらなんでも弱すぎるよ。弱い？ビビって頭湧いたのか？ほら命乞いしろよ。3年前みたいに無様によ。ここに這いつくばってごめんなさいガルー様ってや。いいよ。僕はここから一歩も動かないから好きにしなよ。 그러자 개빡친 가루. 초필살기를 남주에게 퍼부었지만 이제 레벨 500 정도의 공격은 뭐 가렵지도 않은 남주. 진정한 펠리리를 보여준다며 울트라 레어 카드를 소환하는데 이야, 이거 짭 펠리리와는 차원이 다르죠. 始祖フェンリル、あの打剣を殺せ。 レベル500のフェンリルを一瞬で消し去る魔獣なんて。まあ僕でもレベル500程度の魔獣なんて瞬殺できたけどね。何？見せてあげるよ。これが今の僕のレベルだ。 진짜 사이다 케오지죠. 말도 안 되는 레벨에 현실 부정하는 단계에 이르렀으니 お前偽物だろ。3年前とちっとも変わってねえ。背も顔も変わってねえ。ヒューマンのガキなら成長してるはずだ。不老の腕はこれで成長を止めている。なぜだかわかるかい？あの時の絶望、悲しみ、怒り、それを忘れないためにだよ。本当にライトなのか？どっちにしろ俺が相手できるわけねえ。完全に化け物だ。このままじゃ殺される。殺される。殺される。 따라서 이제 도계자 박는 단계로 넘어가는 가루. 아주 그냥 싹싹 빌며 살려달라고 애원했으니 一つ聞きたいことがある。はい。マスターについて知ってることを話してもらおうか。マスターですか？自分もマスターを探せとしか言われてなくて。国はなぜマスターを探している？わかりません。なぜ僕がマスターじゃないと分かったら殺そうとしたんだ？わかりません。本当に何も知らないんです。
君たちはどうかな。知ってます。俺知ってます。 그러자 순식간에 썰어버리는 메이. 거짓말을 간파하는 개사기 능력까지 지니고 있었으니 ガルもう一つ聞かせてほしいんだ。はい。今の僕たちで地上の国々に戦争を仕掛けたら勝てると思う？ご自慢の直感力ではどう？それはあ、嘘はダメだよ。メイの真偽の目が全て見抜くから。確かにライト様たちはお強く、戦いも一時は有利に運ぶとは思います。ですが、いくらレベルが高くてもあくまで個人は個人。各国は長い年月をかけて集めた武器や防具、アイテムを所有しております。それらを持ち出されたら、たとえライト様でも。なるほど。ん？やっぱり想定通りか。 사실 혼자서 복수를 하는 건 불가능하다고 예상했던 남주. 그러자 추가로 물어볼 게 있다며 남주의 성으로 전이하는데 ここはみんな表を上げてステータスを表示して。これが3年間で揃えた僕の力だ。もう一度聞くよ、ガル。この戦力で地上の国々を相手に僕は勝利できるかい？その反応で十分だ。褒美に死以上の苦しみで絶望を与え続けてあげよう。俺たちがこの化け物を生み出したんだ。こいつの気分次第で全て滅ぼされる。破滅だ。こいつは破滅の主だ。さあ、奈落から地上へ進軍を開始しよう。闇から光へと。